はい、テイルズオブエクシリア続きからやっていきたいと思います。前回でもうだいぶ本当にいよいよ物語も佳境の佳境なんじゃないかなみたいな感じで終わりましたよね。なのでちょっとお店とかちゃんと見とこうかね。道具屋さんさ、なんかまあでもそうね道具屋さんにすげえ欲しいもの売ってるかと言われたら売ってないね。こっち行ってないよね。そういえばここは何、あ、船が来れる場所ね。ガイアスは完全にミュゼを支配下に置いたようだな。支配したんじゃなくてミュゼがガイアスを頼ったんだと思う。ミュゼはそういう人が欲しかったんだよ。かもな。ミュゼのやつどっか脆いとこあったからな。ミュゼ、あいつは私の影のような存在なのかもしれない。違う形で出会いたかったが。しかしミュゼさんの空間を操る力をガイアスさんが手に入れたとなるとただ事ではありません。うん、ウルスカーラを切り裂いた剣、あの力には大精霊でも対抗はできまい。そりゃ大変だ。尻尾巻いて帰るか。うん、そうしよう、などと言うと思うか。まさか。分かってるじゃないか。いいね、まさか。ここら辺にさ、売ってない、あのサイドクエストは大量に出てるね。サイドクエストはいいとして、やっぱ残念ながらあれですね、ご飯売ってないですね待って、宿屋あるよ。ここに売ってんじゃない。あったあったよ、料理屋さん。あなたを求めていた私は、えぐいのいっぱい売ってんね。うん、でも私が欲しいのはそういうのじゃなくて、あの経験値系が欲しくて。経験値あった、サイダー飯代。牛丼。取得経験値が 100% アップする、えぐくない。ちょっと待って、だったらいらない。この辺サイダー飯とかもういらないよ。え？あー、どうしよう、こんなもんでいっか。やべえ、62円。あー、めっちゃ使っちゃった。いやでもさ、今のは買っときたいでしょう、ね、戦うぞって時にとりあえず経験値アップつけておけば、まあね、ちょっといいですから。よし、行くぞ。我々が行くのは次元の裂けた丘だっけ。あれ違ったっけみんなどこ行くんだったっけ。とりあえずここ来ちゃったけど、当てた当てた。柔道頼む。注意待ち。何？俺たちさ、このままでガイアスとミュゼに勝てるのか。弱腰でどうする。
アルビンが言いたいのはそういうんじゃないよ。リーゼマクシアに戻ってやれることもあるんじゃねえの。リーゼマクシアに戻れるの？うん、おそらくウルスカーラからリーゼマクシアに戻ることは可能だろうな。そうですね、我々は誰の助けも期待できません。準備は万全にというわけか。ちゃんと考えようぜ、俺たちしかいないんだ。そうだね。どういうこと？なんかレベル上げとかしろよってこと？そういうこと？それじゃあ私が一番。あ、ずるいです。エリーゼ。かわいい。いずれにせよ行き先は一つ、なるようになりますか。なんだか僕たち前よりバラバラじゃない？いいじゃないか。それで、そっか。それじゃあ行くよ、ミラ。ここ。来たか。どうやら前に来た時とは別の場所に来ちまったみたいだぜ。なるほど。マクスウェルの力を使って空間の構造も変化させたようだな。レイヤはどうした？どこ行ってたの？あっちにも私たちが入ってきたような裂け目があったんだ。まさか入ったのか。うん、リーゼマクシアに繋がってたからあっちじゃないね。ならガイアスとミュゼはあっちですね。やれやれ、前と同じ道のりだと思っていたのですがね。老縁たるんでいるぞ。楽できると思うなよ。ごめんなさい、私も楽できると思っておりました。ごめんなさい。その通りでしたね。決着をつけるべき相手はガイアスさんとミゼさんだけではありませんでした。それじゃあ行こう。みんな油断するなよ。別にリーゼマクシア戻んなくてもいいよね。だってアイテム的には全然あるし、わかんない、足りなくなる可能性は全然あるけど、まあまあまあいいでしょう。一旦セーブだけして、ホーリーボトル使って、で、もし何かあった時のために、ちょっとあれだね、使っとこうか、牛丼食っとこうか。牛丼食っといて、で、ホーリーボトル買ってこればよかったかな。でも、そんな使わんもんな。バランさんと話そう。バランさんの家に行ってみない？あいつから俺の過去話を聞くつもりじゃないだろうな。そう言われると余計に聞きたくなっちゃうな。これあれか、寄り道だよみたいな。うわマジか、ホーリーボトル意味ねえのか。そんな弱くねえよってことね。今ちょっと突き進んじゃうよね、申し訳ない。どんなもんなんだろう。豪華爆裂ファイヤーボール。待って、こいつでかっ。何これ強化版だって。痛い。はぁ、ちょっと強い、待って、強い。ちょっと強いって。エリーゼさん、今です。連絡を終わり、よいしょ。いった。ちょっと静電交響曲、
めちゃ強い。お仕事終わり。よし、まだいける。思ってたより全然敵が強い。ああ、まあなるほどね。強いのね、やっぱり。あ、ここリーゼマクシアやん。あれ？あれ？ちょっとやだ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 。ホーリーボトルでひるまないっていうのが嫌ですね。うん。消費 TP を本来の2分の1にする。これはいいのでは？ちょっと待ってよ。誰につける？ローエン、何つけてたっけ？ローエンにつけようかな。だって TP、2分の1はでかくね？そうだよね。めっちゃ不思議な場所。けど、もう不思議なことには。進みます。なるほどね。うわ、ちょっと待ってよ。雑魚戦した後にお前か。最悪だ。陛下の元にたどり着くのは諦めてもらおうか。そうはいかない。僕はガイアスを止めてシェルを解放するために来たんだ。陛下の邪魔はさせない。お前たちは陛下の重荷となる。我々が重荷ですと？陛下は自らが目指す世界のため、お前たちのような強き者を求めている。ではなぜあなたがその邪魔を？お前たちが理想の脅威になろうと殺しはしないからだ。ならば陛下の重荷となる存在を排除するのが私がなさねばならないことだろう。またあれだ。もうそれ何回目を戦うの？その姿だったら僕はあなたと戦うだけだ。頑張ろうね。怖くなくない？パパは分からないが、お前の意思は承知した。けど、は？アリエッティすぎるだろ、お前。倒して、まかり落ちます。ミニモンプレス。そんなの許していいの？私はそんなの許さないから。本当。おら負けないよ。え、死んだ？邪魔超えられない。痛い。すぐ死ぬよ。エリーゼに恨みでもある？はい。全然聞いてない。ファイヤーボールでもほんと強いな。ほら強いよね、やっぱね。ほいほい。痛い。やだやだ、落ち込んだよ。でもいけるやっぱね、全員で戦ってくれる2人が強い。危ない。
ほら、ライダルウェーブったのに。ビスペルナイス。もうない。いや、いけるいけるいける、大丈夫。レッド戦よっしゃ。あなたとは別の形でお会いしたかった。ローエン、ちょっとでもアイテム結構使っちゃったよね。これ戻れないんだよね多分。まだまだ強くなるんだから。力もりもりです。もりもりです。また強くなっちゃったよ。もっと力を。よし、まだいける。イルベルト、陛下は正しい。陣を破壊すれば世界は変わる。自分で決めた道でなければ世界は変えられない。私はやっとそれに気づいたのです。ローエン、今になって最前列へ乗り出すか。まったく恐れ入る。だが私はまだ陛下の理想を成し遂げなければ。どうしてそこまでして。黙れ。ウィンガルさん、ガイアスさんが私たちを手にかけないのと同じ理由であなたをそばに置いているのですね。でしたらここで死ぬことはガイアスさんの理想。ギルベルト、それ以上は。ヒルベルト、イムルやガイアス、ワイムチ、ディオルやロンエド・チオス・バイチルト、ヤイオ・サイオルト、クミバ、ブヤ・ミバ。え、そうだよな、ブースター体に埋めちゃってるわけだもんね。で、使い続けたらって言ってたもんな。うわ、しんどいね。か、みんな大丈夫なのこれ。飛ぶにはちょっと無理があるぜ。アルヴィンは大丈夫だよ。嘘をつきなんだから。あ、アルヴィンなら届きますよ。無理っていうのは嘘です。だんだん扱いがひどくなってんな。けどマジでどうするよ。上に戻る道もないよ。ローエン、ウィンガルが無事だとは思えない。はい、ただ最後にウィンガルさんの声が
聞こえた気がしたのです。なんて言ってたの？よく聞き取れませんでしたが、ジュードさんが気にしても仕方のないことですよ。それよりもこの状況からどうやって先へ進むかを考えましょう。うん、それなら方法は一つしかない。別々に進もう。どのみち私たちの目的地は一つか。俺が一番にガイアスのところにたどり着くぜ。ええ、その嘘もお守り代わりに受け取っておきましょう。あんたまで。たく、よし、私が一番乗りするからね。皆さん、ガイアスのところで会いましょう。エリーゼかっこいい。みんな気をつけて。ちょっと待って無理なんですけど、私これジュードくんの使い方がうまくないからさ、ジュードくんソロで進むの？敵に触れなければいいよね。でもね、そうだよね、敵を全面的に無視しますね。無理。死の方が早くなっちゃう、そのせいだろ。いや、ビビってくれりゃいいんだけどさ、ビビってくれないでしょ、やっぱり。やっぱ、あ、ビビってる。あ、レベル上がったから。あ、よかった、レベル上がってよかったです。みんなまだほら、ビビってる、ビビってる。いいね、ビビってビビって、もっとビビらせていこう。そう、いろいろ落ちたよね。え、なんか試練とか言って変に敵出てきたら私泣くからね。ミラ、ノー、ホーリーボトル、ホーリーボトル。ちょっと邪魔をするな。ホーリーボトルはどうした。一体ならいけるか、一体ならな。うーん、もう行こう、このまま。いけるいける、よっしゃ。あ、全然いける。あ、牛丼もったいね。ミラ、あ、問題ない。それにしても君とはとことん縁があるようだ今更だよ、ミラ。で、ミラが入ってきたと。ミラ、ジュード、無事かなどと確認はするなよ。うん、無事に決まってるもんね。そうだ、もちろん他のみんなもな。つまり今必要なのは先に進むことだ。うん、おお、でもアイテム悲しいやね。悲しいやって結局ほとんどお店では買わなかったですね。なんか他のシリーズだと結構買うイメージなんだけど。ガイアス、え、来たか。嘘、なんでこんなになるんだろうね。誰のせいでもない。ありがとう、ガイアス。ミューゼ、マクスウェルは返してもらう。あれは世界に不要よ。不要な存在などない。
それでは私たちの存在を否定してしまう。黙って、綺麗事なんて聞きたくもない。私には必要ないのよ。ミュゼ、ガイアス、僕たち、すでに俺たちが交わす言葉に意味はない。分かっているはずだ。この揺れは。ようやく見つけた。ウルスカーラを外界から完全に切り離す。二人は私に任せよ。まさか、マクスウェル貴様。私たちをここに閉じ込めようというのね。でもマクスウェル、ミュゼの力があれば。空間を切り離した後、ここを潰す。力を使わせる隙など与えはしない。待って、まだみんながいるんだ。すまんが諦めろ。これが最後のチャンスなのだ。シェルはどうなる。空間が潰れた際に溶けるはずだ。マクスウェル、マクスウェル、あなたはいつも。ミュゼよ、私がお前を追い詰めた。うるさい、また奪うなんて許さない。ミナル、お前たちをこれから外の世界へと戻。貴様、マクセルを止めろ。待て、ミズ。お前たちの相手は俺だ。いや、無理です。嘘でしょ。ちょっと待ってよ、無理。これはイベント戦だと信じたいんだけど。別に謝る必要はない。僕たちはやられたりしないからね。そのセリフが真実かどうか言った。確かめてみよう。強いよ。やらせるものか。刻む。やあかん。え、ちょっと待って、強っ。やばい。待って。いやでも半分ぐらい。ノーム頑張って。行った。ダメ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 。ちょっと待ってよ。はあ。えぐダメージ。まだまだ。どこからでもかかってこい。この程度。こんなもの。ちょっと待って、やばいやばいやばい。え、ライフボトルマジなくなる。ミラ早く。ライフボトルを使って。
1万強いよ。あと5000、いけるいけるいける。ただねアイテム使いすぎてるなと思う。なんでアイテム使わないの？あんまないからか。シナレルより使ってくれた方がいい。勝った。通してもらうよガイアス。よしまだいける。私は限界を超える。俺が逃げ方ダサ。大丈夫それで。ミュゼの元に向かったのだろう。行こう。みんなもどこかにいるはずだよ。うん。おめえ待って、アイテムはもう無理？買うのは無理。アイテムがなあ、きついな。落ちてればいいんだけどな。ナイフボトルとかが結構普通に落ちててくれれば何も言うことはないんだけど、どうなんでしょうね。落ちてたりすんのかな。キビちょっとアイテムはちゃんと拾っていこうね。足を踏み外したら終わりだね。ああ。だが、アイテムないな。この程度の危険はもう慣れっこだろ。全然慣れない私。どうしよう。アイテムな。アイテムとかそういう次元じゃないのかな。あったあったあった、アイテムある。あ、でもあれ向こうだ。あ、あったあった、こっちにもある。はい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 。ナイフボトル。くそ。ナイフボトルが欲しいんよな。あ、どっち行くんだっけ。これか。この人初めて見た気がする。3個手に入れた、ありがてえ。ちょっと足りんな。足りんな。え？でもさ、セーブなかったよ。そう、思えばセーブないね。